ちょっとトイレ行ってくるわ。俺強いか。ハロー皆さん、こんにちは、るちゃんです。るちゃんです。今日も動画を見てくれてありがとうございます。今天的影片呢是大家已经期待已久的联谊的第三集。那联谊呢，从一开始的见面啊，还有讲话方式，这一集呢就是要跟大家讲 body touch 啦，就是有一些身体上面的接触。文章那个 body touch されたことある？あるね。やだーみたいな。いや、やっぱちょっとドキッとするね。今回は結構上級編だね。どのくらいタッチできるのか、どう思われるのが難しい。ねえ、難しい。なので今日は女の子がボディタッチしたを日本人の男をどう思うのかっていう企画です。おー、じゃあ早速行ってみたいと思います。手冷たいんだよ、触ってみるみたいな。これなと思う。ああ、来たか。いらない確認、慣れてる感じであざとい。確かにね。寒そうに手をハッとして寒そうにする仕草は可愛い。言葉に出してアピールすることではない。確かに、はあ、これだけでも可愛いね。あー、これいいね。なんか自然にみんなを盛り上げるって感じで、それはすごいなんか気を配ってるなって思うね。とにかくノリいいし無邪気で可愛い。もし興味のない女性からされても嫌な気もしない。確かに。スポーツ観戦などでも使えて仲良しドームアップ。かもしれない。日本人はよくスポーツ観戦行くよね。行く行く、うん、なんか台湾ってスポーツ観戦であまりデートのしかもスケジュールに入らないかもしれない。あ、そうなの。うん、なんで分かんない。なんでって言われてもないって感じだよな。へー。で今夜遅かったらさ、スポーツバーみたいなとこでさ、うん、みんなで、あ、あれはどういうもの。なんかみんなでお酒飲みながらでっかいテレビで一緒に観戦するみたいな。ああ、なんかこっち側のこういうのないかもしれない。私もワンダンと付き合って、その野球2回くらい見たよね。うん、見た。うん、それはすごい楽しかったし、本当に日本の漫画って感じ。私はやっぱり一緒に盛り上がれるってのもいいよね。うん、でも一番いいのはやっぱりそういうなんかその応援するチームの服着てその応援の棒を持って、あーって一緒に盛り上がった方がいいね。一番楽しいね。前の会社の同期はその趣味は競馬って言ってた。彼氏と行くの？うん、一人で。デートじゃないじゃん。確かに。さっき目つきが厳しい。いや、それはさ、何の話してんだよ。これ多分皆様わからないので実際に演技したいと思います。はい。でこんな感じです。るーちゃんめっちゃ手冷たいから全然キュンとしないわ。え、ひどい。いや、マジで冷たいんだもん。あ、じゃあ、じゃあもしココア持って。寒いな。はい、あざとい対象。そのさりげなさが色っぽくてドキドキ、うん、そのまま手を握りたくなると、興奮マックス。バレない程度に手が触れるように意識するのはありです。これはもう実際に演技してみたいと思います。はい、ちょっとトイレ行くね。どう？こんな感じです。マジのやつじゃんこれ。え、どういうこと？よっこ一緒じゃんこれ。ルーちゃんの、ルーちゃんのおばさんなんだよな。ルーちゃんのこれだよこれ。これ重い重い重い。違う違う。ちょっとトイレ行ってくるね。あ、触るだけ。そうだよ。これ杖代わりにしないでしょ。杖代わり。ズレーションの合図？計算が見えてあざとい。人の肩を借りないと立ち上がれないの？ただし今触れた？ぐらいのタッチならありよりのあり。それちょっと嬉しいかもね。気も使ってるし、なんかちゃんと撮って触れ合ってるし、まあ恥ずかしいけどね。でもずっとついた方が恥ずかしいんだよね。そうそうそう。あ、ついてるよみたいな。あー、自然って感じ。そう、自然だと、あ、本当に優しいんだなって思う。サバサバした態度でゴミを取るのが好印象。あー、自然が一番。ゴミに気づくなんて単純にありがとう。それもやっぱり笑い方にあるね。うん、じゃあプーちゃんが今嫌い笑い方。痛い痛い痛い。じゃあ好きな笑い方。あざといでしょ。そのボディランゲージめっちゃ可愛い。面白くて思わず叩いちゃうっていう視線なのはいい、うん、あまり強く叩いてビビらせるのはダメ。恥ず
難しいね。だってみんなの前で声で喋るのが恥ずかしいじゃん。ね。二人だけの秘密感に興奮します。ああ、確かに。あからさまに誘われても気まずいから恥ずかる。うん。タイニースの場で周囲の目を盗みっていうのか、まず。これはどういうものなのかちょっと演技したいと思います。次何を頼むのって感じで頭を寄せる。それ嬉しいね。うん、自然、ほんと初めての共同作業に胸キュンが止まらない。あくまで自然に触れ合うのが最高。一緒に選んでるというのも好みを共有できていい。これはどういう意味？これは酔っ払ってあみたいなね。私ちょっと苦手かもしれない。あ、苦手なの？うん、どんな噂されたことある？あー、あるけどね。まあ、俺も酔っ払ってたら嬉しいけど、うん、酔っ払ってなかったら、あざといなって思っちゃうね。いろこさんもあるけど、あざとい。ほろ酔いでのこの行動は可愛らしいけど、泥酔でこれやったら即アウト。安い女に見られるから注意です。近くて、こことここはこう当たるみたいな感じ。うん、あー、でもそれは嬉しいね。合コンで例えば6人の場合で、なんか人、例えばこの側は全部女の子、この側は全部男の子、そしてなんか席変わるでしょ。シャッフル。シャッフルで言うな。シャッフルっていうのはそのリーダーの人が決めて、お前とお前とちょっと交換しようよみたいな。まあ絶対女の子、男の子、女の子、男の子みたいな、そんな交互になるように。そこから肩と肩と交互に触れ合って。そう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 。マジで興奮する5秒前、妄想が止まらない。まあ自然だからね。膝と膝が5秒以上触れ合えば、これはもうお互いに気があるサイン。無言のアピール聞いてます。いやー、あざといな。対談でときまき、あざと色っぽい。みんなの前でやられると反応に困るけど、困るね。こっそりならむしろいい。うん、こっそりだったら2人のね、なんか秘密って感じで、まあね、メンツの理想のシチュエーションです。あー、いるなー。いるいる。ほんと？あー、筋肉すごいって触ってくるやつね。ほんといるわ。でも男はどうやって嬉しいの？なんかもし本当になんかボッティがすごいな人が嬉しい？多分嬉しいんじゃない？いいよ、触ってみみたいな。嫌な気はしないけど、キャッシャー面には不評。キャッシャーは何？キャッシャーはあんまり体格が良くない、俺みたいな。俺みたいな細身の 人だって、隣でそれられて、うーんみたいな。いや俺もあるよみたいな、逆にやるけどね。あー、全然ないみたいな。面白い方です、ね。そうそう。これは今日のボーティタッチ編です。おー、なんか結構ちょっと進んだ感じあるね。結構意外に触ってる。如果说你们喜欢我们的影片的话呢，都欢迎帮我们按个赞，然后订阅我们的频道，开启铃铛，接收最新的通知。然后呢，如果你想看我们拍什么样的影片的话，你在下面留言告诉我们，我们都会看哦。如果留日文的话，文档也可以看。もし日本語でコメントしたら文档も見えますって。また次の動画でお会いしましょう。お会いしましょう。バイバイ。See you next time。バイバイ。チャンネル登録以外のおすすめの動画はこちらです。みんな見てね。